こんにちは、スタイリストの大山俊です。今回の動画なんですが、大人の春のちょいトレンドアイテム5000というテーマでお届けをしたいなと思っています。まあ、この企画はですね、毎シーズンやっているものになるんですが、僕たち大人世代にとって気軽に取り入れやすいようなトレンドアイテムをですね、皆さんにしっかりめにですね、5つご紹介をしていきたいなと思っています。まあ、トレンドといってもですね、本当にいろんなトレンドが存在するわけなんですね。いわゆるこう、ラグジュアリーブランドの世界のトレンドというものが、まあ、最新トレンドというものなんですが、まあ、そこら辺はですね、あえて僕のチャンネルでは触れないようにしてるんですね。まあ、例えば、クワイエットラグジュアリーという言葉を聞いてですね、ピンとくる方はそんなに多くはないかなと思うんですね。静かで高級なのとか、それ美味しいのとか、まあ、そういった感覚の方の方が多いかなと思うんですね。まあ、実際ファッション業界で働いている方も、最新トレンドを日頃の着こなしに取り入れている方って、まあ、そんなに多くはないかなと思うんですね。ですので、僕のチャンネルでは、リアルに取り入れられるような日常に寄り添うようなちょいトレンドぐらいのものですね。こちらにスポットを当てながら皆さんにですね、しっかりめに解説をしていきたいなと思います。まあ、今回ご紹介するアイテムというのは今年ならではというよりはここ数年じわりじわりとトレンドアイテムとして人気を伸ばしてきているものなんですね。なので今年着ることもできるんですが、来年以降も引き続き継続してこの流れというのは続いていくものなので、間違いなく3年ぐらいは着ていただけるものなのかなと思います。まあ、僕ら大人世代にはこれぐらいの半周遅れぐらいのですね、トレンドを取り入れるぐらいでちょうどいいと思うんですね。あまりにバキバキにトレンドに振ってしまっても、それが理解できる人の人数というのはそんなに多くはないので、まあ、徐々にですね、市場に多くなってきたなというものをうまくミックスしてあげることがすごく重要かなと思いますので、今回ご紹介した5つの中で、まあ、全部を取り入れる必要は全くなくて、気に入ったものを1、2点だけでも加えてみるだけでも、だいぶ雰囲気は変わってくるかなと思います。ベーシックなアイテムが7割で、その中に2、3割ぐらいトレンドアイテムが入ってると、ちょっとしたアクセント程度ですごくバランスよくですね、大人の着こなしが完成するかなと思うので、よかったら参考にしていただければなと思っています。こちらのチャンネルでは大人男性に向けてメンズファッションの今日をですね、なるべくわかりやすく解説をしていますので、よかったらチャンネル登録やグッドボタンの方もよろしくお願いします。それでは早速行ってみましょう。はい、ということでここからですね、具体的に大人の春のちょいトレンドアイテムをですね、皆さんにご紹介していきたいなと思ってるんですが、まず一つ目はですね、デニム系のアイテムですね。これは今年非常に増えてるなという印象があります。今年に限らずこの数年じわりじわりとですね、デニム系のアイテム増えてるんですが、今年の春はすごい増えてるような気がしています。まあ、具体的に言うとですね、先日僕の動画の中でもご紹介しましたデニムのカバーオールですね。このあたりはちょっとデニムを使ったアウターで丈がちょっと長めの印象のものなんですが、今回ご紹介したいのはこちらのようなジージャンタイプのものですね。これまた僕ら世代にとってはトレンドというよりは定番の位置づけかなと思うんですが、ここ数年改めてですね、評価されてるアイテムかなと思います。で、今回その中でも僕が取り上げたのがビューティー&ユースのハイツイストデニムブルゾンというものなんですが、いわゆるですね、しっかりとしたジージャンの形ではあるんですが、昔ながらのですね、Gジャンに比べるとやっぱりアップデートされてるポイントがあるんですね。 Gジャンが今トレンドだからといって、昔に着ていた Gジャンをそのまま引っ張り出してきて着てもですね、なかなかそれがですね、ハマらなかったりすることも少なくないんですね。それなぜかというと、先ほどもお伝えした通り、同じジャンルのアイテムでもアップデートがされているからなんですね。まあ、今の Gジャンというのはですね、まずシルエットで言うと少しゆったりめになってるんですね。まあ、こちらのビューティー&ユースの Gジャン見ていただいてもですね、肩のラインが少し落ちてるのと、身幅がちょっとゆとりがあるのが分かっていただけるかなと思います。着丈の長さもですね、ちょっと長めになっていまして、以前のジージャンに比べると少しだけ大人っぽいような丈感になってるんですね。まあ、最近のジージャンの特徴はこのあたりのサイズ感というところにすごく特徴が出てるかなと思います。あとはデザインを見ていただきたいんですが、ジージャンというとですね、両胸にポケットがついてたりだとか、まあ、片方の胸だけにポケットついてたりだとか、まあ、こういったディティールのものが多いんですが、こちらのジージャンに関してはポケットなしでスッキリとしてるんですね。まあ、なるべくクリーンに見えるようなデザインにアップデートされてるというところも含めて、まさに今使いやすいようなトレンド的なジージャンに仕上がってるかなと思います。で、ジージャンもですね、結構ハードに色落ちさせたようなものもあれば、このようなクリーンなものもあったりするんですね。まあ、クリーンなものであればこちらのビューティー&ユースがいいんですが、もしもうちょっとですね、ヴィンテージ感のあるものを着たいのであれば、エディフィスがやっているですね、別注のタイプ1トラッカージャケットですね、これリーバイスに
に別注をかけたですね、モデルなんですが、これがめちゃくちゃよくできてるんですね。こちらもベースのデザインとしては、リーバイスのファーストモデルですね、そちらをベースにしながらデザイン作られているんですが、サイズ感が現代的なんですね。僕も実際に着てみましたが、身幅ゆったりめで少しゆったりめのシルエットになっています。僕も G ジャンは持ってるんですが、今所有してるものって割とジャストサイズの雰囲気で、着丈も短いので、今のトレンドアイテムとの相性があんまり良くないんですね。というのも、ボトムスとかトップスも全体的にサイズ感が緩くなっているので、その中でデニムジャケットだけタイトだとなかなかですね、はまらないですね。雰囲気が浮いてしまうので、少しゆとりがあった方がバランスがいいんですが、まさにこちらのリーバイスの別注トラッカージャケットはサイズ感も含めてバランスがいいので、まあこの2つで悩んでもらうといいんじゃないのかなと思います。まあ個人的には多くの大人の男性にはクリーンに見えるですね、ビューティー&ユースの方がハマりがいいなと思ってまして、ちょっと服が好きな方でヴィンテージ感を楽しみたい方はエディフィスのリーバイス別注のモデルがいいんじゃないのかなと思います。で、合わせる時のポイントなんですが、G ジャンってすっごいカジュアルなアイテムなので、例えばこちらの写真のように G ジャンの内側ニットを着ていただいて少し綺麗な雰囲気を出してあげる。そしてボトムスに関してはブラック系のパンツだとかグレーとかホワイトのようにちょっとこうセンタープレスが入っていて綺麗めなスラックス調のアイテムを合わせていただくとすごくハマりがいいんですね。こんな形で G ジャン以外を綺麗めなアイテムで揃えていただければ結構大人の世代でもこのようなアイテム似合うので、ぜひ皆さんもトライをしていただきたいなと思っています。はい、続いて2点目のトレンドアイテムなんですが、テーラードジャケットですね。これはですね、やっぱりトレンドアイテムというよりはベーシックアイテムでしょと思う方が多いかなと思います。まあそういった点を含めて大人の男性には取り入れやすいアイテムかなと思うんですが、従来のスーツの延長線のような綺麗めのジャケットではなくて、まあ最近のトレンドのジャケットというのはですね、サイズ感にゆとりがあってアウター感覚でさらりと着れるようなものですね。そういったものが結構トレンドアイテムの一部となってきていまして、まあ様々なブランドからリリースされてるかなと思います。まあ先日ですね、GU に行って僕が羽織ったですね、こちらのナイロンストレッチジャケットなんか、まさにですね、その路線のアイテムで、まあナイロンの素材を使ってストレッチ感があるので、まあよりですね、ジャケットっぽい見た目にはなってるんだけども、普通のアウター感覚で T シャツだとか、ニットの上にさらりと着ることができるので、結構使いやすいんですね。まあ特に春のアウターとしては、こういったジャケットが1枚あるだけで、綺麗に大人っぽく決まるので、1枚持っておいて間違いがないかなと思います。まあ、こちらは僕はですね、グレーとダークグリーンを試着したんですが、どっちも良かったんですね。で、価格は4990円で、素材ナイロンで、ちょっとテック感あふれるような着こなしが簡単に作れるので、これは持っておいて、まず間違いがないかなと思います。そして僕もですね、今着ているんですが、まあ、ジャケットでもですね、サイズ感ちょっと緩めのものが増えていまして、まあ、こちらはですね、スティーブ・アランというブランドのですね、ダブルのジャケットなんですが、このようにシングルではなくてダブルブレストのものもですね、ちょっと増えている印象があるんですね。まあ、僕のブランドでもですね、ジャケットを作っているんですが、実はシングルのジャケットというのは一度も作ったことがなくて、ダブルしか作ってないんですね。これなぜかというと、最近の流れも組んでいるんですが、もともと僕自身ですね、ダブルが大好きで、これまでに何着も買ってきていまして、まあ、程よくですね、サイズ感もゆとりがあって、気軽なアウター感覚で羽織れるというところで大好きなんですね。なので僕のブランドでもよく作ってるんですが、今在庫が全くないので、代わりにお勧めしたいのがですね、こちらの視点のですね、イージーテーラードジャケットですね。これがですね、非常にバランスがいい仕上がりかなと思います。先ほどお伝えした通り、サイズ感は少しゆったりめになっていまして、まあダブルのジャケットということで、程よくカジュアル感があるんですね。まあダブルというとですね、昔のですね、不動産屋さんとか、金融業界の方が着てたような、バブリーな肩パッドがっちり入っていて、ちょっとこう、ギラッとしたようなイメージもあるかなと思うんですが、肩周りもすっきりとしていますし、本当にライトなアウター感覚で着れるようなダブルになっているので、これは使い勝手がいいんじゃないのかなと思います。まあ、ポリエステル 100% の素材感ではあるんですが、まあ、ウールライクに見えるような雰囲気なので、使い勝手は良くて、なおかつ大人っぽく見えるので、これめちゃくちゃおすすめです。このような形でジャケットなんだけども、ラフにアウター感覚で羽織れるということが非常に大切になってくるので、まあ、ぜひこのようなアイテムもですね、皆さんチェックしていただきたいなと思っています。
はい、続いて3点目のトレンドアイテムなんですが、こちらのようなマイクロボーダーのカットソーですね。これまた1枚持っておくとすごく便利で、なおかつ旬な雰囲気が出るようなアイテムになってるんじゃないのかなと思います。これまたですね、トレンドアイテムというよりは昔からあるような定番的なアイテムではあるんですね。まあ、ファッションの世界のアイテムというのはある程度出尽くしていまして、あとは昔ながらのアイテムが数年おきにトレンドが回ってきて、その度に少しずつアップデートされていくというような流れなので、まあ、今回のボーダーのカットソーというのはですね、定番的な位置づけなんですが、以前のボーダーに比べるとサイズ感であったりだとか、ボーダーのピッチですね、このあたりに変化があるので、まあ、買い替えてみるのもいいんじゃないのかなと思っています。まあ、先ほど僕はマイクロボーダーと言いましたが、まあ、他にも読み名があってですね、今回ご紹介したいのはこちら、ラッセルアスレチックロングスリーブ T シャツというもので、アーバンリサーチで取り扱いのあるものなんですが、こちらではですね、ミジンコボーダーというですね、表現がされてるんですね。まあ、ミジンコのように細かなボーダーという割にはそこまで細かくはないんですが、これがすごく使い勝手がいいですね。大人見えするようなボーダー柄なので、皆さんにもぜひトライをしていただきたいなと思います。まあ、一番ベーシックなボーダー柄というと、もうちょっと幅が太めのですね、オーチバルだとかセントジェームスのですね、ボーダーのカットソー、このあたりをイメージされる方も多いかなと思います。僕も大好きで、こういったものを今まで何度も着てきましたが、襟元がボートネック状になっていたりだとか、ボーダーの幅が結構太めだったりだとか、割と生地が厚みがあって少し癖があるんですね。ですので、それをもうちょっと大人っぽく気軽に着るのであれば、こちらのような襟元は普通の丸首で、サイズ感に関してもですね、割とゆとりがあるんですが、ジャストサイズプラスアルファのゆとりなので、割と重ね着もしやすいような生地感になっているんですね。で、ボーダーもピッチが細かくてですね、遠目から見たら無地に見えるような上品さもあるので、これがすごく使い勝手がいいんですね。あとは首元と袖口の部分ですね、このリブはブラックで少し色が引き締まっているので、このあたりも含めてかなり使い勝手がいいんじゃないのかなと思います。例えばこの上にですね、先ほどご紹介したテーラードジャケットですね、このような少しきれいめなアイテムを重ねて着てあげるのもいいと思いますし、デニムジャケットだとかカバーオールの内側にこのようなマイクロボーダー、これまためちゃくちゃよく合うんですね。なので、まあ、ぜひ着こなしの中の一つのアクセント要素として、このようなアイテム使っていただくといいんじゃないのかなと思います。で、アーバンリサーチがですね、このラッセルアスレチックに別注をかけてるモデルなんですが、僕は秋冬にですね、スウェットを購入したんですね。これが結構名作でよく着ました。ライトグレーで、胸元にはですね、ラッセルアスレチックのロゴが入っているんですが、まあ、通常のですね、カジュアルな同ブランドのロゴではなくて、刺繍でちょっとこうフォントもですね、クラシックさとシャープさを交えたような雰囲気で作られているので、これがですね、ちょっとしたアクセントとして効いてくるんですよね。このボーダーにもそこまで目立たないんですが、刺繍が入っていまして、なかなかいいバランスに仕上がってるかなと思います。まあ、ちょっと値段的には安くはないので、もうちょっと予算を抑えたいなという方は、こちらのようなグローバルワークのですね、マイクロボーダーのカットソーなんかもいいかなと思うので、合わせてぜひチェックしていただければなと思っています。はい、続いて4点目はですね、こちらのようなハーフジップのスウェットまたはですね、カットソー、このあたりも引き続きトレンド的なアイテムになってくるかなと思います。最近はですね、街で着てる方もだいぶ増えてきたかなと思います。まあ、トレンドというのはやっぱり若い世代から発生して、それが徐々にですね、上の世代にもですね、波及していくようなイメージなんですね。数年前まではこのようなハーフジップのアイテムというのはちょっと子供っぽく見えるかなというイメージもあったと思うんですが、割と大人のブランドでもですね、このようなアイテムは徐々に増えてきていますので、まあ、皆さんもトライしてみる価値は十分にあるんじゃないのかなと思います。まあ、その中で具体的に今回ご紹介したいのがこちらですね、グリーンレベルのハーフジップポロシャツカットソーというアイテムですね。まあ、このアイテムはちょっと襟元に工夫がありまして、ハーフジップになっているんですが、通常ですね、ハーフジップのものって上までギュッと締まるんですね。で、立てた形でスタンドカラーみたいな感じで着ることができるんですが、これはですね、ポロシャツの襟みたいにですね、ちょうどこの襟元ぐらいまでで収まるような感じでジップがついてるんですね。スタンドにはできないんですが、ちょっとレトロなポロシャツのような雰囲気も味わうことができるので、結構大人が着るんだったらこっちの方が僕は使いやすいんじゃないのかなと思います。で、このようなハーフジップのスウェットみたいなものもトレンドアイテムなんですが、ちょっとレトロなニットポロだとか、そういったアイテムもですね、トレンドアイテムの一部になっているので、そのあたりがうまくミックスされたようなアイテムになっていて、大人にもこれだったら使い勝手がいいんじゃないのかなと思っています。まあ、カラー展開4色あるんですが、こ
人的にはダークグレーですね。このあたりが大人っぽくて上品で着やすいかなと思います。内側にシャツを着てちょっと襟だとか裾の部分を見せながら重ね着をしてあげて、ボトムスは春らしいオフホワイトのデニムだとか、まあそういったもので合わせていただければすごくハマりがいいと思います。もしくはホワイトですね。爽やかで清潔感のあるホワイトもですね、春らしいカラーなので、こういったものを使ってみるのもなかなか鮮度の高い着こなしができるかなと思うので、これは1枚あると便利じゃないかなと思います。価格もやはり8250円ということで、セレクトショップのオリジナルの中では結構買いやすいのがグリーンレベルの利点かなと思うんですが、大人っぽくアップデートされたハーフジップのカットソーというところでは、これはすごく使いやすいかなと思うので、ぜひ皆さんもチェックしていただきたいなと思っています。はい、続いてラスト5点目はボトムスですね。今年の春にですね、皆さんにお勧めしたいのは、引き続きこのあたりのカーゴパンツですとかベイカーパンツ、やっぱり旬なアイテムの一つになってくるかなと思います。まあ秋冬もそうだったんですが、まあこのあたりのミニタリーだとかワークっぽく見えるようなオリーブ系のパンツというのは結構ですね、大人の男性にも似合いやすいですし、これまたですね、トレンドアイテムというよりは昔からあるような定番的なアイテムなんですが、まあ今っぽくアップデートされているので、一本あると便利なのかなと思います。まあ、サイズ感もこのようなカーゴパンツだとかベイカーパンツって最初からゆとりがあるんですね。なので流行がタイトな時にはこういったちょっとワイド感のあるカーゴパンツとかベイカーパンツってそこまで相性が良くなかったんですね。ですが今は全体的なサイズ感としてはゆとりがあるような雰囲気なので、そのトレンドの流れの中でベイカーパンツとかカーゴパンツっていうのはまさにぴったりのアイテムなんですね。まあ、このあたりをうまく取り入れながら着こなしを作ってあげるとバランスがいいかなと思うんですが、まあ、このカーゴパンツとかベイカーパンツってやっぱり色がオリーブだとか、あとはディティールで言うとカーゴパンツなんかは結構太めだし、サイドにポケットが大きくついてるのでボリューミーなんですね。そうなると結構カジュアルなので、なかなか大人の男性が使うとやぼったく見えがちなんですね。なのでカーゴパンツとベイカーパンツ、まあ、ベイカーパンツというのは腰の部分にポケットがついてるんですが、ボリューム感がないので割とスッキリとして見えるんですね。僕はベイカーパンツの方が大人には似合いやすいかなと思います。とは言ってもやっぱりやぼったく見えるので、合わせる時には注意が必要で、ちょっと綺麗めなアイテムと合わせていただいた方がいいと思います。先ほどご紹介したようなGジャンにカーゴパンツとかベイカーパンツ合わせてしまうと結構ゴリゴリのアメカジになってしまって綺麗さが出ないんですね。なので先ほどの中ではテーラードジャケットですね、そういったものとベイカーパンツ合わせてもらう、例えばダブルのジャケットとこのようなベイカーパンツってかなり相性がいいので、そういった合わせをしていただけるとかなり使い勝手がいいんじゃないのかなと思います。もしくはちょっとロング丈のステンカラーコートとこのようなベイカーパンツですね、ネイビーとかブラックみたいな濃い色のアウターに対して結構このようなベイカーパンツって相性がいいんですね。なのでこのような形でちょっと外しのアイテムとしてボトムスにカジュアルさを出して、他のアイテムはきれいめにまとめてあげると結構使い勝手がいいかなと思うので、まあぜひ皆さんもチェックをしていただきたいなと思います。まあ一応僕のブランドでもベイカーパンツ作っていまして、ちょっとだけ在庫は残っているので、まあこちらでもいいかなと思いますし、まあ GU とかでもですね、パラシュートカーゴだとかこのあたりがあったりするので、まあそういったもので代用するのもいいかなと思うので、まあぜひ皆さんもですね、ベーシックなブラックのパンツとかホワイト系持っていて、もうちょっと癖があって少しカジュアル感のあるものが欲しいんだよなという時には、このようなベイカーパンツオリーブのものですね、持っておくと便利かなと思うので、ぜひチェックしていただきたいなと思っています。はい、ということでいかがでしたでしょうか。今回の動画では大人の春のちょいトレンドアイテム5選というテーマでお届けをさせていただきました。僕もですね、一点ずつ解説しながら途中からおやおやおかしいぞと思ったんですね。どのアイテムも定番的なアイテムじゃないかということにですね、すごく気づいたんですね。まあ、定番的なアイテムなんだけども、それがかつて自分たちが着ていたものよりはアップデートされていて、サイズ感だとかディティールが変わっているというところで、まあ、違いが出せるのかなと思うんですね。まあ、そういった意味ではぶっ飛んだトレンドというものは決してなかったと思うので、結構大人世代でもスッと入りやすいかなと思うんですね。ですのでぜひ皆さんもですね、これまで持っているものを使うのではなくて、今店頭に並んでいるものに買い替えるということで、だいぶ今っぽい雰囲気が出るかなと思うので、ぜひ今回の動画を参考しながら春の着こなしの中にトレンド感をほんのり漂わせていただければなと思っています。これからもこちらのチャンネルでは大人男性に向けてメンツファッションの基本、なるべくわかりやすく解説をしたいなと思っている
ているんですが、普段の動画の中ではなかなかお伝えできないようなセレクトショップのオリジナルからドメスティックブランド、またはちょっと通向けのですね、専門ブランドに関しましては、僕がもう一つ運営してます YouTube のメンバーシップチャンネルの方で詳しめに解説をしています。週に2本のオリジナルの動画と、それに加えて週に1本ですね、週末にライブ配信もやっています。皆さんからいただいたご質問に直接お答えする形でワイワイ楽しくやっていますので、気になる方はこちら動画の下の概要欄の方からチェックをしていただきたいなと思っています。また普段なかなかですね、ゆっくり動画を見る時間がない方のためにオンラインサロンというものもやっています。こちらの方では文章と写真ベースでおすすめのアイテムですとかコーディネートの解説を毎日お届けをしています。まあ1個ずつの記事がだいたい2分ぐらいで読める分量なので、割とですねサクッとファッションを学びたい方には向いてるコンテンツかなと思っています。僕も記事を書いていますし、僕以外のスタイリストだとか専門家、または参加者の皆さんも記事を書くことができるので、おしゃれが好きな男性が集まってワイワイ楽しめるようなコミュニティになってますので、気になる方はこちらも概要欄の方からチェックしていただきたいなと思っています。以上、スタイリストの大山俊でした。また次回の動画もお楽しみに。